ってきましたやってきましたリオとリクでございます、まあでも2人とも超よく喋るタイプなんで、多分いろいろと考えてることもさ、いっぱい多いタイプじゃん、話すこといっぱいあるだろうなって思います。そうですね。생각이 많은 편이라서ちょっといっぱい喋ろう。はい、いっぱい喋りたいと思います。初めて会った時の印象と変わったとこ。初めて会ったのって新幹線の中ではあったんか。リクの後ろやったと思う、多分。後ろでこうリクが立って、あ、お願いしますみたいなしてで、あ、この子たちみんなニジプロの子だみたいな、やばいやばいってなって、やばいやばいってなって。でも最初はガチでほんまに正直に言うとマジでもう超美人と思って。やっばこの子ガチで美人やと思った反面、こうにやってんけど、だからもう大人っぽすぎたし、そういうリオみたいなあんな方と触れ合った機会がなかったからそんなに東京合宿の時は本当になんかちょこちょこ喋ってたけど、なんかみんなの輪の中にいる中で喋るって感じだったんだね。そうやったけど、ちゃんと本格的に喋ったのはもう韓国合宿行ってからの同じ宿舎で、マヤとリクとリオ3人でよく夜中まで遊んでたのが超楽しかった。マジで楽しかった、その記憶が強い。そうね、どうだっただろう。でもリオは多分リク何人にも言われてたけど、リクのことなんかどっかで見たことあるなって、それの一番強く言ってたのはリオや。本当リオ絶対会ったことあるって言ってやってない。なんかリクって名前ですら会ったことがある感じに思えたの。あんまりリクっていうお友達はいなかったんだけど、なぜかリクって名前ですらもいや多分友達だったっていうくらいすごく、親しみやすかったの、すごいめっちゃ。でもなんかあの時はさ、やっぱ東京合宿はさもう切羽詰まってたじゃん、もうだからそんなになんか誰かと仲良くなろうとかそういうのもできずにバーって過ぎてちゃったから、ボーカルで雪の花歌ってるのを練習でまず聞いて、あ、終わったかもしれないと思った。そのリクが雪の花歌うっていうのを隣で聞き、ちょっとどうしようってすごくなって、本番聞いてさらにそういう感じかってなって、すごいもうそっから私は多分ずっと言い続けてるけど、リクの歌声が本当に大好き。めっちゃ嬉しい。パワフルでなんか一点の曇りもないこのパーンっていうなんか歌声が本当に当初からずっと大好き。でも言ってるよね。それは言ってくれてる。そうだからすごく大好きだから、なんかそこは今と昔は変わんないかなって思います。でもね、変わったところも別にないじゃないけどね。でも当時より幼くなったよね、リオ。言うよね。それはそう。なんやろな。もちろん大人っぽく見える時もあるし、なんか雑誌撮影とかはやっぱちょっと大人っぽい服着るから全然やっぱ貫禄が違いますわお姉さんって感じやけど、なんやろな。でもやっぱ中身知ってるから意外となんていうの、楽しいこと好きだし、キャピキャピするし、やろうみたいな感じやから、それを見てるとやっぱりちょっと幼い部分もあるんだなっていうのは多分分かったんじゃないかな。ありがとうございます。昔は結構いろいろ喋ったりとかもしてたけどね、なんかその楽しい話だけじゃなくてもなんか私こう思うんだよねみたいな、確かにしてた。なんかクローゼットの中で喋った。マヤ連れて行ってなんか3人で超共感した話あったじゃん。そう何だったっけ。マヤとリクとリオが全員お兄ちゃんがいた自分が妹の立場じゃん、だからこそ分かるみたいな話してて、なんかすごい共感してたよね。なんか思うことが同じなメンバーが本当にいてくれてよかったって心から思った。あの日それはそう、クローゼットの中で、クローゼット狭いクローゼットでさ、結構狭い3人こう固まって3人で座ってさ、もう全く考えが一緒やったから、なんかすごくリクのこともすごく知れたし、そこでそういう風に思ってたんだとか、そういう風に考えることあるんだとか、そういうのすごく知れた機会だったから、めっちゃわかる。そういうことめっちゃ考えるんだよねみたいな。最近もあったやん、なんか市場行ってね、なんか私たちが市場行ったんですけど、そこでなんかおじいちゃんとおばあちゃんがいろいろ2人でね、なんかこういらっしゃいませみたいなのしてらっしゃって、それを見て、なんかこの人たちはどういう生活をしてどんなことをして2人で幸せに暮らしてるんだろうっていうのをめっちゃ考えてしまうんよねって言ったら、分かるってなって、めっちゃ私も市場行くたびにその考えしかしてない。マジでなんか2人で今日朝から来て一緒に出
勤してなんか2人でいらっしゃいませってやってんのかなみたいな。で晩ご飯は食卓にさご飯並べてさ2人でテレビ見てなんか喋るんかなとかさめっちゃ考えちゃうの。わかる。でもそんなん普通考えへんやろうなって思うから言わへんかったけど、なんかその時パロって言って「えわかる?」みたいになって「めっちゃわかる。嘘!」ってなってめっちゃわかるの。そうめっちゃあの時結構想像しち嬉しかった。ゃうよね。めっちゃそういうの。本当に一人一人の人生をすごい想像しちゃうからなんかそれですごい胸がキュッてなるのね、なんかいろいろ考えて、わあ温かいな、世界って温かいと思ったらめっちゃ胸がグーってなるの、ほっこりするよね。ほっこりするし、なんかなんなら自然に涙出るぐらい、普段そんなポロポロ言わへんやん、こう思わないとかも言わへんし、言葉にもできない感情じゃない。言葉になかなか表しづらい感情すぎて、説明しづらいけど、すごく理解できた。そうわかるってなった。そう言葉にできない感情を感じることが多い、ドラマ見ててもね、花火とか見て、すっごいなんとも言えへん、なんか悲しいでもあり、綺麗っていう綺麗で終わるやん普通やったら、やけどそれとだけじゃない感情もなんかこう芽生えたりとか、そう海を見て世界って広ってなったらこうずっとなんか綺麗だけじゃなくて、ボーってなって、うわーなんか何とも言えないこの胸のざわめきは何だろうみたいな。エモいエモい、リクエモいわ。そう別に本気でも正直ガチで思っちゃうから、でそういうの思うとなんかリオとかも思ってんのかな、どこかではこう思ってんのかなって思う。結構思ってる。そうそう、あと結構ロマンチックな感じ好きやからさ、多分本とか好きやんか。いや想像力豊かじゃないと本って読めへんと思う。なるほど、確かに。だって文読んでさ、それ想像しんかったら想像しながら読んでるでしょ、だから結構似てる部分はありますね。だいぶ似てると思います。はい。なんか目の前に可愛いぬいぐるみが、可愛いぬいぐるみがいますけど、ぬいぐるみ可愛い。可愛いよね。びっくりした。これさっきリオが録音したやつや。さっき録音したやつや。なんかこのぬいぐるみちゃんが喋るみたいに私らが喋るのが好きだからってことじゃない。ああ、本当に私たち一生喋ってるんで、メンバーの中にいても基本的に喋ってんのうちらじゃない？だいぶね。みんなのタイミング見計らって、大体まこちゃんから始まって、こう思うのねうちは何々やけんって言われて、そうね。って言ってちょっとこうやってで周りにこうヌンチ見て、私はこうでみたいになって、りっちゃんいつもだから口ピクピクするの喋りたくて今かなっておしゃべりな私たちにはぴったり。りおちゃんリオちゃんかわいい。りおちゃんかわいい。どうきよかわいいこれ。おしゃべりでストレスを軽減させた経験。でも大体話して軽減させるタイプ。私もかも。どうしてもなんていうの、マイナスなことってやっぱ言いにくいし、言って困らせたくもないし、どういうアドバイスをもらえるかもわからんから、なんか言いにくいなって思う時期があって、でもやっぱりこうしんどくなるわけやん、自分で自分をこうってやっちゃうから、でその時にやっぱメンバーとかに聞いてもらって、もう全部もう涙とともに全部が溢れ出て結構すっきりしたし、本当にだから、言える存在がいてよかったなと思うと、なんで今までこんなに優しいみんなに打ち明けへんかったんやろみたいな、だからこれからはちょっとしんどかったり時とかもなんか嬉しいこともなんか辛いことも喋った方が楽になるんじゃないかなってすごい思うし、本当にそう思う。本当に喋って全部がなくなるのよ、だからめっちゃこうやって明るく今喋れてるのもみんなに喋ったからやし、そうありがとうって感じ。ありがとうって。ありがとう。本当にさ、聞いてくれるさ存在がさ、自分以外で8人もいてくれてるわけじゃん。そこにいてくれるから本当に幸せなことだよね。それって。やっぱ同じ世代やんか。なんかうちらの世代にしか分からへん気持ちとかもやっぱあると思うから、そういうのが本当に心の底からなんていうの信用できて喋れるのはありがたい。支えになるよね本当に。だいぶ。なんか本当になんかつくづくそういう日々の日常で、あ、この子たちと一緒にグループできてよかったってめっちゃ思うことが本当に多いかな。そう、もう20が好きすぎて。一人一人にすごく思う。間違いない。この子が来てくれてよかったとか、なんか思うよね。本当にそう。だから一回さ、なんか20で
よかったみたいな話するたんびにいつもなんかうるってなるもん。心の底からそう思う。うん、そう、うん本当にそう、だからマジでみんなのおかげでいろいろ喋って私たちはストレス解消できてるんで、はい、みんなありがとう。みんなありがとう。ありがとう。感謝感謝。みんなが20っていうグループを愛しすぎて、なんかお互いをさ、なんかテレビとかでめっちゃ見るじゃんか、もうあこれ可愛いとか、りくのこの時のこれ本当に特に可愛いとかさ、そういうのすごく言い合うじゃん、それだけでもうなんか誇らしく思う、こんなに可愛い子がこの時確かなんかりくバズってたなとかなんかさちょくちょくさブルームーンの音楽番組、めっちゃりくバズってたの。もう本当にもうリオたちの部屋でめっちゃ話してたんだけど、すごくさ踊るわけじゃないから結構ドアップになることが多かったじゃん。すごいなんか SNS とかで、この金髪のショートの子めっちゃ可愛いみたいな、誰この子みたいなすごくなってるのをすごく見て、メンバーでこういう風に一人の子が注目してもらうことによって、またさらにその子も知名度も上がるし、20っていう存在をまたさらに新規の方が知ってもらえるわけじゃん。だから本当にこういうのって大事だよねって私たちの部屋で喋ってたの。そうやった。だからその時にすごくなんか誇らしかった。本当に。マジ、めっちゃだからまゆかとかに聞いたら多分そういう話してたって多分言うと思うんだけど、月日が経つにつれてさ、みんな綺麗にもなってくしさ、スキルも上がってくしさ、大人っぽくもなってくじゃん。だからそんな姿を自分たちの昔からの映像をさよく見てさ、こんなにみんな頑張ってどんどん可愛くなってくなっていう、その瞬間がすごく誇らしく思います。もういや誇らしすぎるよね。もうりくも結構本当に毎日マジで冗談抜きで見てるし、20のコンテンツがすぐ上がったら何だっけ LINE の公式の何だっけ20のやつあるやん、あれちゃんと追加してるからでも本当に一人一人いいところがもうめちゃなんていうの探そうとかじゃなくてもう目につくから分かるし、私はでも本当にそのリオがリクの歌好きって言ってくれてるからじゃなくて、普通にリオのダンスマジで好きだし、なんか緩急の極め極めじゃないけど緩急のつけ方がうまいなって思ってて、結構リオ見て学ぶことも多いし、こういうとこがやっぱ自分と違うんだな、こういう風なこの部分、このちょっとしたこの動きの動作がなんてかっこよさの違いなんやろうなっていうのをめっちゃ研究するのこうやって。いや嬉しい。さすがです。いやでもさりくもすごくさ最近言ってくれるようになったじゃん、ダンスで。なんかちょっと私が言っていいのか分かんないけどみたいな、そんな感じでさすごく言ってくれるじゃん。それがすごくありがたかったし嬉しかったし、なんかどんどん言ってほしいから、言ってほしいって思ってたから、それ言ってくれるのがすごく嬉しかったから、さらにそれをなんかちょっとでも自分を見てそうやって思ってくれたっていうのはめっちゃ嬉しいし、ちょっと照れちゃうんだけどいつも隣にいるこういう普通の女の子みたいな感じかもしれんけど、立ったらやっぱアイドルやわって思って、もう素晴らしい、ほんまに。お互い誇らしいよね、そういうなんか。ほんまにもうキューブあげたくなるぐらい本当にあげますってなっちゃうぐらいマジで感動した。誇らしいとこだらけです、20は。いつも20が一番好き、アイドルの中で。でもやっぱりくは本当に20に対しての愛が本当に強いから、なんかメンバーもだし、20っていうグループを大切にしてくれる子が本当にいてくれるのが本当にありがたいなって思うし、嬉しいし、自分も学ぶことが多いってリクからすごく思うから。リオちゃんは褒めるのがお上手です、人を。リオが本心やけどな、それをすごいストレートにいつも伝えてくれるから普段の話、今もだし普段もやけどすごい褒め上手だなっていつも思うから、すぐなんかストレートに「可愛いみたいな私は可愛いと思ってても「可愛いじゃんこのカット」とかそんな言えないの。ボソッと言うの一人で「可愛いみたいな。ツンデレかそうやってストレートに言えるのはそうリオの得意分野なのかなと思って。私も本当に思ったことしか言わないんで、本心です。全部いつも褒めてくれて嬉しいなと思います。楽しかったね。めっちゃ楽しかった。本当にさ
さお互いさ声も大きいしさいや多分聞き取りやすいと思うよ。なんちっちゃかったらってなるやん。ね、多分本当に聞き取りやすいと思う。ほんまに聞き取りやすいと思う。多分ね、いいと思います。ありがとう喋ってくれて。ありがとうございました。すごい楽しかったです。楽しかった。さよなら。ありがとうね。バイバイ。